きチャンネル。月曜日です。はい、月曜日ということで、でも今日ね、セリーグがデーゲームで3試合あるということでね、ありますけども、皆さんね、シルバーウィークどうお過ごしでしょうか。ね、ということでね、ちょっとこっからね、この9月末からにかけてね、もう3連戦じゃそもそもなくなったりとか、もう1試合おきにね、チームが変わったりして、ちょっとね、この、総チェックまとめるのも複雑になってきますけどもですね、まあなんとかね、頑張ってやっていきますのでですね、ぜひ見てください。はい、ということで参りましょう。まずは西武対ロッテ。パ・リーグはね、金曜日試合なかったというところで、まあ同日のね、2連戦になりますけども、16日ね、1対5で、ロッテというところでね、まあロッテね、もう2位死守するためにはね、負けられないっていうところで、この日もね、先発未満、5回84球、3安打6三振、2四球無失点、ピッチ。ね、なんか熱中症に近い症状が出て、まあ5回でね、交代って言ったところですけども、未満ね、ほんとまあ山本のね、ノーヒットノーランの時のピッチングとかもね、そうだけども、全体的にね、めちゃくちゃいいピッチングがね、ここまでね、続いてるっていうね、オリックス戦も杉本のね、1球のミスコントロールだけだったしね、8月ね、17日までは苦しかった。で、24日ね、ソフトバンク戦苦しかったけども、ね、楽天オリックス、9月入ってからね、この3試合、非常にね、素晴らしいピッチングで、今回もね、良かった。非常に緩急もつけて、コースもつけて、変化球低めに来て、ストライク先行で勝負するっていうところではね、非常に良かったと思います。で、西武先発ね、平。6回100球、6安打6三振、1球1デッドボール、5失点っていうところでね、ちょっとビッグね、イニング作られちゃったかなっていうね、ところで、負けはね、8月18日、約1ヶ月ぶりのね、敗戦。しかも失点もね、その時の8月18日、ソフトバンク7失点以来ね、1ヶ月ぶりの失点っていうところでね、取られだしたら結構取られちゃうね。あとやっぱり、こうね、まあ、ここまで受賞してるっていうところではね、まあ、1ヶ月ぶりだからね、まあ、そういうとこもあるかっていうところで、まあ、ロッテはね、3回、ワンアウトからね、荻野フォアボール。で、藤岡アウトになって、2アウト1塁からね、中村がタイムリーツーベース。で、その後、ポランコがね、その時ね、今ね、タイになったけども、当時ね、リーグ単独トップのね、24号ホームランっていうところで、一気にね、3点先制。で、6回にも2アウトからね、ブロッソー内野安打、岡田、タイムリースリーベースヒット。で、こうタイムリー。で、こう2アウト3塁から山口のショートゴロね、源田がファンブルというところで、ちょっとね、源田が、まあね、うまいから際どいとこまでいけるからエラーがね、増えちゃうっていうところもあるけど、まあこのね、エラーはそんな難しいところじゃなかったけども、まあスーパープレイもあるんだけども、ちょっとね、試合数で換算すると、ちょっとね、エラーここまで9個。ちょっとエラー多いような気がする。源田ってなったら、そんなにっていうところがあるから、今年ね、怪我もあって、まあ、WBC の怪我で前半ね、ちょっと、なかなか試合出れなかったっていうところはあるけども、試合数に対してのちょっとエラーが9はね、ちょっと源田にしたら多すぎるんじゃないのかなっていうところでどうなんでしょうっていうね。やっぱこの WBC の含めてそういう守備のところでは調整不足もあるのかっていうところではちょっとね、ここら辺は気になるところだね。で、西武はね、7回裏にアイドルホームランで1回返すけども、まあ5対1っていうところで、西武も6安打ね、っていうところでまあなかなか打ってなかったなっていうところと、ロッテも6安打だからね、まあ取れるところでしっかり取り切った。あとはミスっていうところも大きかったし、まあ未満のピッチング、でその後リリーフでね、横浜、沢村、ペレルドも、岩下とね、非常にリリーフもね、三振もしっかり取って踏ん張ったっていうところはね、良かったんじゃないでしょうか。ね。まあ、西武としては、この6回のね、フォアボール2個あって、ツーアウト1塁チャンス作りながら最後ペンと三振ね、ここでね、点数ドンドンって返してね、終盤追い上げたかったところでしたけど、まあこれはちょっと西武としては仕方ないかなっていうね、ところです。そして17日日曜日ね、3対2で西武というところで、西武先発、隅田ね、6回89球、2安打8三振、3四球無失点、腕も振りてるし、変化球のキレがどんどん良くなってくるね。で、ここ決めに行くところね、クロスのインコースのストレート。非常に素晴らしい。あと2勝で、確かあと2勝で10勝だよね。今8勝。いやー、これは2桁ね。頑張っててもらいたいと、ところあります。ロッテ先発佐々木朗希。3回70球、4安打3三振、1球2デッドボール3失点というところで、まあ、ベルーナドームね、初登板というところで、まあ、吉井監督も言ってましたけども、この試合はノーカウントっていうね、踏み出す位置がね、ちょっと広くてね、そこが、踏み出す土が違うっていうところでね、ちょっとフォームのバランスを崩したっていうかね、しっかり自分のホームで投げれなかったっていうところで、これがどうなんでしょうね。全球場が、もし佐々木朗希が人とね、手足も長いからね、人と全く違う歩幅で広い、ちょっと人より広いってなった時に、佐々木朗希のところの、もうそこまで誰も行かないんだったら、そこもめっちゃ変な、マウンド的には踏み出す位置ね、土変えてやったら苦しむね。これ。でも別に違反でもないしね。これは、ちょっと、
課題が残る、そういう、ね、球場が来た時に課題が残る、まあ、今後どうなっていくのかっていうね、まあ、でも調整段階としてはね、まあ、いい感じで怪我の、ね、脇腹っていうところも良、くなっていけてるのかなと思います。その中で西武は初回ね、2アウトから佐藤フォアボール、栗山ヒットで、相手デッドボールで、渡辺押し出しのデッドボールで、その先がね2点タイムリーツーベース、あれもねもう合わせにいってるから、ね、佐々木もあれガーン投げたあそこファールになってんちゃうかっていうところをねライト線ギリギリに落としたっていうところで3点、まあ、その後ね隅田のね、ナイスピッチングでしっかり抑えて、その後も田村平井ね抑えながら最後クリスキーって言ったところで9回の表ね、2アウトからブロスフォアボール、これもフォアボールだからね、で岡がレフトスタンドでツーランホームランで、誰が角中ツーベースで、佐藤ね三振っていうね、ところになったけども、振り逃げね、こうキャッチャー古市バンとパスボール寸前やもん、パスボールに等しいけどね、であとねバッター佐藤ね、当たった当たったとかもうね、そういう往生際があるよね、いらへんね、当たってないねもうあれそのまま一目散で走ってたら振り逃げファーストセーフだった可能性あるから、あの無駄な抵抗がファーストギリギリアウトになってんだよ、当たってないんだから、本人一番わかんだから、無駄な抵抗をすることによってアウトになってよ、そのまま走ってたらアウトかもわかんないけど、ひょっとしたらあのタイミングだとセーフだったかもわかんないから、もう往生際が悪いことやめよう、恥ずかしい。さあそしてね、もうあとなんて言ってもね、このねやっぱりねこう接戦はね球際なのよ、球際が処理できるかできないか、これでねゲームってね大きく勝敗決まるっていうところでは、5回ね、ワンアウト満塁から荻野、のセカンドフライ、ここでね追加点行きたかったね、このフォアボールね、山口佐藤フォアボール取ったっていうところでね、隅田も若干跳ねてね、で、ツーアウト満塁から中村ね、サードゴロ、三塁線ね、こう打った瞬間抜けたかって、これ抜けてたらね、もう大事だったよ、ほんと。試合展開からするとね、ここがね、勝負の分かれ目。ね、そこでサードね、西武サード、佐藤ね、流星、三塁線、逆シングルで取ってね、サードゴロアウト、グップレ、ナイスプレ。あの球際よ、あれを処理できるかどうか、これがね、一軍のね、僅差をね、勝てるか負けるかのね、大きな違いだから、あのプレーの球際ね、非常に良かったと思います。非常にね、グップレ。まあ、結果ね、西武の、3対2で勝利。まあ、ロッテはね、4安打っていうところでね、まあ、なかなかね、で、9回に2安打打ったからね、それまで2安打だから、まあ、唯一このね、5回の表がね、ワンチャンチャンスね、フォアボールでもらったあったかなっていうところでも行かせずっていうところでは、まあ仕方ないかなっていうね。まあ、1勝1敗。まあ、ロッテとしては2連敗しなくてもね、良かったっていうところの試合だったでしょうか。続いて、オリックス対楽天。16日、1対3で楽天というところで、オリックス先発山本、ね、7回104球、9安打3三振、2四球3失点、まあ、1ヶ月ぶりの失点というところでね、まあ、ここでね、着実にゲーム差をね、引き離してマジックを減らしたかったところで、ね、まあ、3失点、しかもまあ、自責点はね、2っていうところだけどね、で楽天先発岸ね、6回106球、4安打4三振、1四球1失点というところで、まあ、カーブ、チェンジアップで変化球、あの抜け感がね、めっちゃ良かったかなっていうところで非常にね、いいピッチングだったかなっていうね。で、まあな、楽天はね、投手で連打許さずっていうところでね、まあ失点を防いだっていうところがあるけども、オリックスはね、2回裏にね、宗がツーベース。で、紅林のね、ショートゴロ、小深田悪送球、バンッで、ワンアウト一三塁からね、私のサードゴロの間に1点入れて、まあこういったね、エース対決の時にね、山本が投げて、やっぱミスしたらなかなか痛いっていう、ところだったけども、3回の表ね、ワンアウトから。小深田ライト前ヒット、大後アウトになるけども島内センター前で、2アウト1塁から浅村の、ね、レフトへ同点タイムリー、そして岡島のセンターへの勝ち越しタイムリーヒットっていうところでね、くるって岡島がね、ロッテ戦からいい形のね働きするなって、で5回にもね、小深田ね、センターで中川浩一バーンとで3ベースになって、まあ記録はねヒットとねエラーだけども、で大後が犠牲フライっていうところで3点目っていうところでね、まあこういったやっぱりね、両チームミスからの失点っていうところではね、非常にね、まあ僅差だっただけにね、もったいなかったかなっていうね。で楽天もね、孫渡辺松井とね、そこからいいリリーフ続けて、まあ松井はね、若干9回ね、怪しかったけども、ワンアウト1、2から杉本三振、山田三振のね、連続三振で打ち取ってね、西武ね、松田並んで、タイっていうね、1位タイ、まあ、今後どうなっていくのかっていうね。で、日曜日ね、6対4でオリックスっていうところでね、まあ、この試合ね、オリックスが勝ってロッテが負けたっていうところで、マジックが 2減ってね、今マジック5です。ね、優勝マジか。ね、この試合もね、楽天先発庄司、5回3分の1、91球、5安打4三振、3四球4失点。で、オリックス先発宮城ね、7回3分の1、108球、7安打6三振、1四球1デッドボール4失点っていうところでね、まあ、山本宮城立ててね、連敗しなくてよかったっていうところのオリックスはあるけども、まあ、連敗してもね、まあ、ロッテも負けるからね、
これはもう優勝にね、もうカウントダウン、早いか遅いかの違い。まあ、その中でね、楽天もね、まあ、2位ね、あ、2位までいける可能性あるからね、その中ではこのオリックスにね、勝ってっていうところ行きたかったけども、1勝1敗というところで、ロッテも1勝1敗だからね、そこが差縮まらずっていうね。で、楽天はね、初回、浅村のね、ツーランホームランでね、2点先制ね。で、その後ね、オリックスは3回裏にね、ツーアウトから中川フォアボールで西野がツーベースで、ツーアウト2、3塁から森がね、タイムリーヒットで2点同点ね。もうここはもう点の取り合い。で、4回表はね、浅村ツーベースで岡島レフトヒットで、ノーアウト1、3塁からね、阿部のタイムリーで、1点勝ち越し。でもこの後ね、辰巳の送りバント失敗、これ言いたかったね。ここを送りバント成功して、もう1点ね、ここで取りたかった。で、その後太田がダブルプレーだからね。でね、オリックスも4回裏、ね、ツーアウトから今度ゴンザレスの、ライトスタンドでホームラン、今度ですか、大きいね。で、6回裏、ね、ワンアウト満塁から、ね、杉本の、犠牲フライで1点っていうね、ところで、ね、このワンアウト、このフォアボールに、2つのフォアボールでね、ピンチを作ったっていうところがね、ちょっとね、楽天はもったいなかったかなと。でね、ゴンザレスの時に庄司からね、安楽に代わって、安楽がね、ストレートのフォアボール、これも痛かった。ね。で、8回表にね、楽天は、ワンアウトからね、島内フォアボール。で、島内のね、ダイソー田中和樹が出てきて、田中がね、盗塁、浅村デッドボール。で、ワンアウト、1、2からね、岡島のセンターへのね、同点タイムリーヒットっていうところで、田中和樹のね、ホームへのヘッドスライディング、スピード感あってね、よかった。ナイスヘッド。しかし、あの、ヒット打った時のね、セカンドのスタート、あのね、センター前で止まっちゃダメだよ。あれはね、ちゃんと打球確認と、あとはちょっとね、外野のポジショニングのね、状況確認ミスだね。あれスタートだいぶ遅れたからね、よくホームセーフになったなっていうね。で、ここでね、4対4同点になるけども、8回ぐらいね、紅林内野安打で、ゴンザレスがここで見事送りバントなのよ。今日ホームラン打ってるのにしっかり送りバント、しかも決めてね。で、ワンアウト2塁から杉本のね、センターの勝ち越しタイムリースリーベースっていうところで1点で、野口のね、あのセカンドゴロの間にね、1点っていうところで、ちょっと浅村がねファンブルするけども、まあ、あれでもね、取っててもホームはね、セーフだったよ。ね、ダイソーに小田が出てきてるっていうところもあったからね。そういったところではね、まあ、バタバタの点の取り合いってなったけどもね、あの、6対4でオリックスをね、最後正念場。またここに来てね、途中から上がってきたゴンザレス、杉本がまだ活躍しだすのよ。で、まあ、セデーニョも上がってきたしね、まあ、これが本当ね、終盤に向けて、シーズン中はね、調子の良い悪い、ね、上げ下げで2軍落としたり1軍上げたりしてるところ、全員が上がってきて、クライマックスシリーズに来たら、えげつなくなるね。また杉本もね、夏休み取ってたのに、ね、あの日本シリーズで MVP みたいなこともね、あり得るからね。そういったところではね、そういった好不調の選手の波をね、うまく見極めながらね、使ってる中島大輔がね、非常にグッドだったと思います。まあ結果はね、1勝1敗。で、オリックスはね、この1勝1敗で、マジックを2減らすっていうね、ところになったんで、十分だったんじゃないでしょうか。楽天はね、逆に本当、こう2連勝してね、一気に上位と縮めたかったところ、まあ1勝1敗。ロッテの差はね、埋まらず。まああとね、20試合弱かな。どうなっていくんでしょうか。続いて、日本ハム対ソフトバンク。16日3対1。そして、17日が6対1で日本ハムというところで、日本ハムの2連勝。ソフトバンク、ここの2連敗は痛い。4位、楽天と 1.5 ゲーム差。2位、ロッテと2ゲーム差、1ゲーム離されたというところで、このソフトバンクの2連敗は痛いんだけども、ソフトバンクはね、香山、今宮、三森、中村、特例2023で抹消。いや、これはね、重大事っていうね。ところで、16日の試合ね、ソフトバンク先発石川修太ね、6回100球、5安打6三振、2四球、1デッドボール、1失点とね、まあまあいい感じで、最近ちょっと試合ね、潰し気味だったから、まあ、しっかりね、試合を作ってっていうところでは良かったと思いますし、日本ハム先発加藤ね、7回99球、5安打8三振、無四球、1失点っていうところでは、こちらもね、いい感じので、投手戦っていう形になるけども、日本ハムはね、初回、先頭打者ホームラン、万波がね、ホームランにね、ホームラン王に近づけっていうところで、21号のね、先制ホームラン。で、ソフトバンクのね、5回表に、ワンアウトからね、宮井がツーベース。で、井上アウトになるけども、川瀬がね、同点タイムリーツーベースっていうところでね、1点追いついて。まあでも、お互いね、なかなかヒットが出ず、ソフトバンクも5安打だからね、チャンスらしい、チャンスもなく、最終回ね、9回裏、ソフトバンクはね、満を持してオスナを出して、ね、ワンアウトから、磯端セーフティーバント、ナイスセーフティー。ちょっとそれで痛めてね、盗塁抹消になってるから、あれだけども。で、ワンアウト1塁から、なんと万波が、レフトスタンドで、ツーラン、サヨナラホームラン、まだ、スパイダーで22号、ね、2本、追いかけるぜっていうところでね、
新庄監督も一番に万波してね、もうこうタイトル取らそうというところではね、非常にいい形のね、試合だったし、いい感じのね、試合展開。ソフトバンクとしてはやっぱりね、選手がいなくなってね、今宮、三森、中村ね、ちょっと打線が心配だっていうね。で、17日はね、日本ハム先発根本ね、勝ち投手、5回3分の2、98球、2安打8三振、3四球、2デッドボール無失点、若干ね、制球荒れて5四球っていうところもあるけども、ソフトバンクはね、全体の3安打というところで、そこを全くつけなかったっていうところはあるけど、若干ここでね、クッて止まるんだよね。クッて止まってね、そこから出てくるからね、何気にちょっとタイミングね、取りづらかったのかなっていうね、ところはあるけども、でソフトバンク先発、和田ね、5回97球、7安打、三振0、フォアボール6、こっち、失点5。こちらも制球ミラスっていうね、ところで今年一番調子悪かったんじゃないのかな。で、その中でね、日本ハム2回の裏ね、先頭マルチネスフォアボール、松本、上川でアウトになるけども、野村がね、まあほぼ敬遠気味のフォアボールっていうところで、ツーアウト1、3塁。で、ここでね、奈良間がね、ツーアウト1、3塁から、セーフティースクイズ。セーフ。これは、すごかったね。大きかったね。ツーアウト1、3塁で、あそこでセーフティーね、やると思わんもんな。しかもめちゃくちゃいいところにね、転がったし、ナイスセーフティー。だから7番もね、ああいうところは、しかもね、まあ、あのサードがリチャードっていうところでね、そんな前守ってなかった。で、和田が左っていうね、で和田もね、セーフティーした時に若干サード側ね、ファースト側に降りたからね、その分遠くなったし、リチャードも全く無警戒だったから、まあ、ドドドドドドはめっちゃ遅かったね。そういった意味も込めてね、判断力も良かったしね、非常にね、ナイスセーフティー。ね、で、5回の裏にはね、ワンアウト一塁からマルチネスがね、レフトへタイムリーヒットっていうところで、清宮、ワンアウトファーストランナーで、ワンアウト一塁、レフト前、ね、なんでサード行く回がね、前で来て出てきてね、楽勝で挟まれてアウトになったんだけど、あれ、そのままサード行ってても、多分楽勝でアウトだったよ。だから、清宮で言えばね、このね、3回の表、ね、これ失点、日本は失点しなかったんだけども、あの周東のセーフティーバントね、ピッチャーの根本と清宮が結局なんかもう譲り合いして取れなかったけども、あれはもう清宮無理だよね。あのまま根本が取った方が良かったけど、そういったところね、サードっていうところね、まあ技術もそうなんだけども判断力ね、あとは走者としての判断力もうね、ポテンシャルだけで野球やってちゃダメだから、もうちょっとね、頭使って状況確認しながら頭使って野球の鍛えてやっていかないと、なんかね、必死で一生懸命やってるのは分かるけど、なんか一生懸命やってるだけに見える。ね。でもその後ね、松本センター前野村がね、タイムリーっていうところで、その後2点取れたからね、よかったけども、あれ1点止まりだったらまず3点ね、どうなってるか分かんなかったところ、ここからね、3点取って5対0になったところでね、勝負あったっていうところがあるから、もうちょっとそういうミスはね、ちゃんとやって方がいいかなっていうね。8回にはね、近藤が22号のね、バックスクリーンのホームラン。近藤はね、三冠王のチャンスあるからね、そういったところでこういう一本も大きい。で、日本はね、8回の裏に細川の、ね、タイムリーで追加点取って6対1、ソフトバンクは3安打。やっぱこうね、特例いなくなったのがね、痛いなっていうね、ところはありますね。結果的に日本ハムの2連勝、ソフトバンク2連敗。さあ、A クラス死守できるのかどうか、ね、今後の期待に期待です、はい。今後の期待に期待じゃない、今後の試合に期待です。はい、さあ、続いてセリーグ。セリーグはね、金、銅と2連戦 で、日曜日からね、またカードが変わっていくっていうところがありますけども、金土日ね、3連戦チェックしていきましょう。まずはね、中日対巨人。ね、15日、0対7で、巨人っていうところで、巨人はね、前回、延長11回、140球投げたね、戸郷が、またも先発して、8回、94球、3安打、9三振、無四球、無失点。中日先発中地ね、4回68球、6安打3三振、1四球4失点とね、まあ、全体的にちょっと高かったかなっていうね、ところはあるけども、ジャイアンツはね、2回表に中田のね、犠牲フライで1点先制。で、4回にはね、岡本、坂本のね、連続ホームラン。で、中田のホームランと1イニングね、3つのホームラン。で、6回にはね、中田がまたツーランホームランというところで一発攻勢。で、9回にもね、岡田のタイムリーでしっかりね、先制中押しダメ押しとね、7対0完璧な勝利。で、中日はね、もう3安打というところで打つ手なしっていうところだったけども、この戸郷ね、ピッチング。ね、これはね、日刊スポーツでも評論で書いたけども、最近ね、なんか100球目安とかね、よくね、メディアとかでも言うけど、100球で変わって分業制っていうところも聞くけどね、その、まあ、メジャーをね、右へ習いで習っていくんだったら、100球とかね、100球前後、もしくは6回までとかでね、変わるんであればね、やっぱこれはね、中4日、中5日で回っていかなきゃいけないと思うの。100球で交代して、中6日ってどうなんっていうね、
5回、6回でね、6回で変わってね、5イニング終わって6回から変わって、6イニング終わってもう7回から変わってみたいなね、6回しか投げないで、中6日ってどうなんっていうね、ところは俺はもうそれだったらね、右へ習って100球だったらね、メジャー習って中4日、中5日で行かなきゃいけないと思うし、ね、こうやってね、バウアーとかね、バウアーとか120球投げて中4日、中5日で回れるわけよ。ね、で、戸郷だって140球投げてね、まあ、この試合でもう8回も完封間際ね、まあ、点差もあるっていうところでね、交代したと思うけどもね、しっかりね、中6日でね、120球、140球投げたってね、中6日でしっかりローテーションを崩さないように投げていく。しかもジャイアンツからしたらね、もう今1回も負けられない。A クラス入りに向けてはまあ勝負どころ、しかもエースの戸郷がね、そういったところでもう最後のね、ラストスパートをかけていくっていうね、このピッチングの姿勢ね、だからその選手会でね、いろいろこの投げマッシュのこととか、またこれね、詳しい動画でまた言いますけど、やってるけども、まあそれもね、救済一つとして大事なのかもわからないけども、ね、当時の本文っていうのはね、120、30球投げて中6日、これ当たり前だと思うんだよ。それを貫くか、100球前後でね、6イニングで変わるんだったらね、中4日、中5日で回らなきゃいけない。それはバウアーは示してるしね、それは戸郷が特別だから、バウアーが特別だからって言ってたら何も始まらないわけよ。それを目指してトレーニングしてんのかっていうね。で、巨人で言うとね、小松さんがコーチになった時に、1試合ね、130球ぐらいをね、投げるのはね、必然の目標でそれに向けたトレーニングをしていくっていうところで、戸郷はね、それに向けたトレーニングはね、身を結んでこういうふうなね、投手像になってきてるんじゃないのかと。沢村賞のね、レベルを下げるより、沢村賞のレベルに達する方をね、ね、ハードル下げてどうするんやっていうね、沢村賞のレベルに達するようにね、分業制で時代が変わった、ね、じゃあ中4日、中5日で生きようっていうね、ところありますね。それを戸郷、ね、見事な。全員がね、戸郷みたいにできないかもわかんないけども、戸郷を見習うべきっていうね、試合展開ですね。で、16日ね、1対0で、中日というところでね、中日先発は、高橋宏斗、ね、6回100球、2安打9三振、2四球無失点っていうところでね、まあ、こういうピッチングだと、中4日、中5日でね、やっぱりやっていかなきゃいけないんじゃないのかなっていうね。で、巨人菅野ね、6回76球、4安打6三振、1四球1失点っていうね、だこういう感じだとっていうね、っていうところもあります。まあこれがね、発展途上だったら仕方ない、怪我持ちだったら仕方ないっていうところはね、いろいろ加味されるけどもね、だから高橋宏斗もね、やっぱ戸郷みたいなね、感じで120、30球投げてもね、中もいかでいきますよみたいなね、大きく育ってもらいたい。で、この試合ね、高橋はね、対巨人初勝利っていうところで、ね、で、まっすぐね、フォークしたいっていうところで、まあストレートはね、しっかり投げて、ね、そこがね、しっかり走ってたっていうところもあるし、しっかりそのフォークってね、スプリット系が生きたっていうところもありますね。で、中日はね、初回のこのね、岡林のね、先頭打者ホームラン、この隅市だけだからね、で、巨人はまあ4安打っていうところで、連打もなくね、ちょっと打つ出なかったなっていうね、まあ高橋の素晴らしいピッチング、で、岡林のホームランっていうところでね、しっかり逃げ切って、まあ1勝1敗、巨人としては2連勝したかったね、試合展開でしたね。続いて、広島対阪神。15日ね、6対5で広島。そして16日3対9で阪神。1勝1敗のね、五分っていう形で終わりましたけどもね。まあ14日にね、タイガースが、優勝してね、その後ビールかけもあって、15日にはですね、なんとスタメンね、大幅入れ替え。まあこれは仕方ない。ね、阪神はですね、1番近本、2番中野、3番森下、4番大山、5番佐藤、6番小野寺、7番、坂井田、で、8番小畑。で、ピッチャーね、及川っていうところで投げて、それがまたね、いい形で阪神が打つっていうところで、初回はね、ツーアウト1、3塁からさせられるね、タイムリーヒット。で、小野寺のタイムリーヒットっていうところでね、2点先制。いや、これ、まあ、一部のね、人たちなんか酔っ払い打線とかって言ってたけども、これで、広島負けたらどえらいことだぞっていうところでね、3回ぐらい広島はね、野間の、タイムリー、ツーベース。で、ね、小園のタイムリーでね、勝ち越して3対2。しかし、阪神粘り強い。5回の表にね、大山タイムリー、佐藤輝明タイムリーっていうところでね、4対3、逆転。ね、でも、広島もう、この日、広島この試合勝たないとダメだっていうところで、6回ぐらいね、マクブルームのタイムリーで追いついて、でも、阪神がね、7回表に小園のタイムリーでまた勝ち越すっていうね、負けねえぞ、酔っ払いだぜみたいなね。で、広島は、7回ぐらいね、すぐね、小園のタイムリーで、同点になって、8回ぐらいにね、代打松山のところでね、タイムリーヒットで、勝ち越して6対5でね、乱打差を制するっていうところだったけどもね、広島は本当負けなくてよかったし、このね、大幅入れ替えてもね、阪神のこの強さね、下位打線の強さ、小園の頑張り、素晴らしい。グッ負けたけど素晴らしい。ね。で16日ね、まあ、16日はね、元通り、オーダーを戻してっていうところでね、阪神先発大竹ね、5回83球、3安打2三振、2四球無失点っていうところでね、勝ち投手、11勝2敗、貯金9、素晴らしい。ね、
で、広島先発ね、森下、4回3分の2、99、9安打3三振、3四球7失点、これは誤算。これは誤算。ね。阪神はまた初回からね、近本ライト前、中野フォアボール、森下アウトだけども、大山フォアボール、このね、ちょっと制球ね、立ち上がり悪かったね。で、ワンアウト満塁からね、佐藤がタイムリーヒット。ノイジアウトになるけども、坂本がね、タイムリーヒットで一気に3点。で、5回にはね、佐藤、ノイジーのね、サドテルタイムリーで、ノイジースリーランホームランで一気に4点、7対0、ね。で、6回裏に広島もね、3点、ね、松山、ね、タイムリー、それで初期のね、ところ、木浪のタイムリーエラーっていうところでね、3点取るけども、ね、7回表にノイジーがまたね、ツーランホームラン、ね、ノイジー、こうやって、もう、サドテルとノイジー打ち出したら、本当、手のつけられない打線になるっていうね。で、9対3でね、阪神16安打、完勝っていうところだけども、この試合、ね、阪神、ファースト大山、セカンド中野、サードサドテル、ショート木浪、内野手、4人全員エラー、バット。まあ、勝ったからよかったけどね。まあ、まあ、これもまあ優勝後だからね、これはもう仕方ない。ちょっとね、そこまで言えない。それは、なかなか気引き締めてもね、もう、だからもう一回ね、フェニックスリーグ全員行くって言ってたからね、まあ、クライマックス日本シリーズまで気を引き締めてね、ここね、頑張っていきましょう。まあね、これはもうなかなかね、仕方ない。広島は、まあ、一勝一敗、まあ、最低限というところだったでしょうか。続いて、ヤクルトの DNA。DNA 負けられない A クラス死守のためには、っていうね、ところで15日ね、1対3で DNA っていうところで、DNA 先発平ね、7回98球、5安打5三振、1四球1失点っていうところで、まあ、前回同様ね、両コースのストレートっていうのが非常にね、素晴らしい、ピッチングね。で、そこからスライダー、シンカーっていうところで、本当にね、制球も素晴らしかったし、前回同様ね、いいピッチングがね、続いてるかなと思います。ヤクルト先発、ロドリゲスね、6回89球、5安打4三振、無四球2失点っていうところで、やっぱ負けはしたけどね、やっぱこのピッチャー安定感あるなっていうところはね、非常に来季に向けてはね、期待大かなと。その中ね、DeNA は初回ね、ワンアウト一三塁からね、牧の犠牲フライっていうところでね、まあ1点を先制。で、ヤクルトは2回裏にね、長岡の、ダブルプレーの間に1点っていうところで、ここ繋げなかったね、ダブルプレーじゃなくてね、ヤクルト的には。ね。で、そこまあ最悪ね、同点っていうところではね、最低限のことができた。で、その中ね、5回の表、外のね、レフトサイドのホームラン。で、9回にはね、宮崎のホームランっていうところで、まあホームランでしっかり勝ち越し。ね。ヤクルトは5安打っていうところでなかなか連打もなくね、難しかった。だからこそね、あそこをね、もうちょっとね、活かして、2点ぐらい取れればよかったけどね。まあこれはね、ちょっとピッチャーがね、ナイスピッチングっていうところではね、DeNA、ウェンデルゲン、森原っていうところもね、ノーヒットと抑えて完璧に近いね、リリーフしたんじゃないのかなっていうね。逆に DeNA はね、一発攻勢っていうところでね、しっかり勝ち切ったっていうところでは大きかったかなっていうところもあります。ね。で、16日ね、6対3でヤクルトっていうところで、ヤクルトはね、ホームランで負けたらホームランでやり返すぞっていうところで、この試合ね、ヤクルト先発、岡、6回104球、7安打6三振、2四球3失点、ね。で、DeNA 先発、石田、4回3分の2、89球、6安打4三振、1四球4失点。っていうところでね、小川がね、9勝。あと1勝で10勝だからね、なんとか小川もね、今シーズン2桁のね、10勝で勝って終わりたいっていうところでは、この試合のね、1勝は非常に大きかったんじゃないでしょうか。ヤクルトはね、初回、ね、塩見浜田の連続ヒットでノーアウト一三塁。ここでね、山田のダブルプレーの間に1点先制っていうね。ここももう一回ね、パンパンパンって行きたかったところ。でも2回の裏にはね、サンタナの、ホームランでね、2点目。ね。で、DeNA もね、3回表、桑原、そしてね、牧のセカンドゴロの間にね、1点を挙げて2対2同点になるんだけども、4回の裏にね、村上のホームラン。ね。で、5回の裏に、塩見のタイムリー。で、6回の裏には、山田、そしてオスラのね、2者連続じゃない、1イニング2本のね、ホームランというところでね、6対3とね、大きく逃げ切りね。で、5回の表にね、佐野のタイムリーで1点取ったけども、ね、最後はパンパンパンとね、今日はホームランで勝ち越すぜというところで、計ね、4本ね、ヤクルトはね、サンタラ、村上、山田、オスラとね、もう役者全員にね、ホームランが出たっていうところではね、非常に、大きなね、試合展開になったし、小川の後もね、清水、星、田口とね、リリーフがしっかりね、踏ん張って、試合をね、終わらせるっていうところではね、ヤクルトとしてはね、前日のリベンジ、ホームランコース。まあ、お互いね、ホームランを打ち合って1勝1敗っていうところで、まあ、DeNA としてはね、まあ、最低限の、試合展開になったし、まあね、現状ね、DeNA は3位ね、巨人、に、4位巨人2ゲーム差。そして1位ね、広島に3ゲーム差。なかなかこのね、残り試合、あと11試合っていうところで、3ゲーム差ね、どうなんだろうっていうところはあるけどもね、さあ日曜日の試合どうなったんでしょうか。さあ DeNA の日曜日は DeNA 対阪神、なんと1対0、DeNA の勝利。このね、勝ちは大きいね。でもまあ先ほどのゲーム差はね、日曜日終わってのゲーム差だから、
まだまだね上位にっていうところはあるけども、大きかった先発ね浜口6回101球3安打7三振4四球無失点というところ でその後上茶谷にウェンデル系森原がねノーヒットランナー1人も出さずっていうところで、まあ、相手打線をね3安打に抑えたっていうところではね阪神もちょっとな進めなかったかなっていうね。で阪神先発村上ね6回84球5安打3三振無四球無失点っていうところでね非常にピッチこちらもね、まあ、もう防御率のねタイトルを確定ちゃうかっていうね、ところのいい素晴らしいピッチングね。まあ、その中でね DeNA は11安打っていうところでたびたびねチャンスもあったけどねこれね村上のいいところがねやっぱ連打許さないんだよね。連打許さずっていうところでねヒットは出るけどもね後続を許さず失点しないっていうところではね非常に、いいピッチングだったしね。7回表もね、外がツーベース打って、ね、これ大和の送りバント失敗ね、3塁ダウト、ここね DeNA ねしっかり送っていければねもうちょっと楽な展開っていうかね勝ちきれたところかなと思いますけども、9回にねなんと最後はねウェンデル家に代わって代打太田がねレフトスタンドへホームランクッパって、ね、この1対0 DeNA A クラス死守にとってはね非常に大きなねホームランになったしピッチャーが踏ん張ったっていうところはね非常に大きいね。まあ、阪神としてはねもう勝敗っていうよりもね選手のコンディション調整とね選手のタイトルを取りに行くっていうところが大事なんでね、まあ、非常にね、この試合は DeNA にとっては大きな試合展開でしたね。はい、さあ続いてですね、中日対広島、広島もね2位死守のためには負けられないぞっていうところで広瀬島先発クリね7回108球4安打5三振3四球無失点でその後島内栗林とね完璧にリリーフをして完封勝利完璧ね。で中日先発柳ね8回117球4安打5三振1四球1デッドボール2失点とね非常に踏ん張ったけども援護なしね。これはもう今年1年間っていうね。でね6回の表ね、先頭相澤デッドボールで栗が送りバント失敗ね。で秋山サードゴロっていうところでここで普通ね得点チャンス奪えないんだけども2アウト1塁から初期がね、タイムリーツーベースで小園がねレフトへタイムリーヒットっていうところで2アウトからねバントも失敗してリズム悪くなったところね初期小園のね連続タイムリー非常にねクッパって大きかったね。で9回にもね、代打末金の、タイムリーヒットっていうところでダメ押しを1点取って、しっかりね完封勝利。中日としてはね、まあ、5安打っていうところでねなかなかヒットも出ないし打つ手なしっていうね。あとダブルプレーね、まあ、4回でワンアウト1塁のチャンスで石川が543ダブルプレーね。で、6回にもね岡林がヒット大島がフォアボールノーアウト1塁のチャンス作るけども細川がね663ダブルプレーっていうね。7回にも先頭石川がヒットに出るけども宇佐美がダブルプレーっていうところでね、まあ、後続続かずチャンスでダブルプレー1本出ないっていうところではねちょっと広島とは対照的な試合展開になりましたね。柳がねこれで4勝11敗とねなかなか苦しい展開。栗が8勝7敗あと2勝ってね栗も2桁乗せたいところの試合、広島が2位死守にとってはねかなり大きなね試合になったと思います。さあ続いて巨人対ヤクルト、巨人も A クラス入りについてはね負けてるわけにいかないというところで巨人先発面ですね6回95球3安打4三振3四球1デッドボール1失点とね、まあ、しっかり試合を作ってね。でヤクルト先発小澤ね6回99球4安打3三振2四球2失点、まあ、こちらもねしっかりね試合展開作ったけどもやっぱヤクルトのね勝負どころとしてはこの1回ね、初回に面ですかね制球定まらない中で、塩見フォアボール浜田アウトになるけどもレフト前山田がヒット村上アウトになってサンタナフォアボールで2アウト満塁からねオスナがセンターフライっていうところでここでね、まあ、チャンスあった中でねなんとかねクリーンアップ村上オスナとかね1本出てっていうところがあればっていうところあったけどもここでねバンバンバンっていきたかった。でもヤクルトはね4回表にサンタナのホームランで先制、それもね、6回裏にね丸岡本のね1イニング2本のホームランっていうところで勝ち越しね。で9回ね大勢が1軍帰ってきて満を持してっていうところだったけども先頭サンタナにツーベースね、オスナがライトフライね、ここでしっかりねオスナやっぱりね逆方向への意識っていうところがあるからね、この前もセカンドゴロで進塁打っていうのもあったしね、あれ神宮での試合かな、あれは広島戦かね。でその今回もねしっかりライトフライで、犠牲フライになってで中村もねもう打ち入れて犠牲フライ打つぞっていうところでね引っ張りにかからないでしっかりね犠牲フライ打ってね、1点同点っていうね、まあ、だから大勢も追いつかれたけども先頭3点のツーベースだけだからこれツーベース痛かった ね。しかし9回ぐらいにね先頭岡田がセンター前ヒット吉川送りバントを決めてね、代打中山三振ね、で2アウト2塁から丸がね、軽減されて2アウト1塁で門脇がねセンターのタイムリーサヨナラヒットクッパッて、ね、軽減されてのサヨナラ、ね、完璧だね。
こういったところでね、巨人はしっかり勝ってっていうね、ところでは非常に大きかったかなっていうね、ちょっとね、土日の試合、詳しく見れなかったところもあるんで、なんて言ってもね、土曜日は朝、三島で野球教室して、岩瀬さんと西村とね、村中と、で、午後ね、リニアモーターカーに乗りに行って、で、東京に帰ってきてすぐさまね、品川発6時59分の徳山行きの新幹線に乗って、で、次の日ね、徳山ボートレースで、1日ね、1レースから最終レースまで1日、徳山ボートレース場の YouTube 配信するっていうね、ところもあって、なかなかね、ちょっと、詳しく見れなかったです。そこはすいません。ね。でもまあ、一応ね、試合全部は終えたと思うんでね。まあ、そういったところでね、巨人、ね、セリーグと、もう、広島はよっぽどのことがない限り、A クラスは確定かなっていうね、5.5 ゲーム差、残り広島が8試合、ね。DeNA、巨人があと11試合、ね。これはもうね、直接対決が4試合あるんだけど、それをね、巨人はもう全勝する勢いだね。3勝1敗だと2ゲームしか縮まらないからね。だからもし3勝1敗するんだったら DeNA ね、戦の3連戦の前までにね、1.5 ゲーム差までね、詰めておきたいなっていうところはあるけどもね。まあまだわかんない。最後までね、どういう展開になるのか楽しみですね。さあ、最後にですね、ベストナインの発表いきましょう。ね、パリーグ、ピッチャー、オリックス、アズマ、5連勝。キャッチャー、オリックス、森、7打点、素晴らしい。ファースト、楽天、阿部、マスター。セカンド、ソフトバンク、シュート、10アンダー、グッド。サード、オリックス、ムーネ、優勝へカウントダウン。ショート、オリックス、紅林、マジック5です。はい、レフト、楽天、岡島、勝負強い。センター、オリックス、中川、PL 学園。ライト、日本ハム、万波、ホームラン王争い、行くぞ。はい、DH、ロッテ、ポランコ、24本のホームラン、ホームラン王へ、86年以来、ロッテ、86年以来でございます。はい、リリーフ、楽天、松井、松井と西武、35で並んだ。さあ、どっちが勝つ、はい、セリーグ、阪神、ピッチャー、西、カップ勝利、おめでとう。キャッチャー、阪神、坂本、胴上げ捕手。ファースト、DeNA、外、残留したい弾、はい。セカンド、阪神、中野、2年目のジンクスなし。はい、サード、阪神、佐藤テール、当てただけでホームラン、パワーは素晴らしい。はい、ショート、巨人、門脇、ショートは俺だ、はい。レフト、巨人、岡本、45を超えた、はい。センター、阪神、近本、俺が MVP だ、はい。ライト、ヤクルト、サンタナ、打ちまくるぜ、はい。リリーフ、広島、紅林、よくなった、クッピチ。はい、さあということでね、まあ、今週もちょっとねランダムな試合展開になりますけどもね、頑張って試合追っていきたいと思いますので、シーズン最後まで皆さんね、総チェックご覧ください。お互い終了ですよ。それでは